はい、おはようございます。これから会社行っていきたいと思います。今朝はね、また車からお送りしております。ちょっとできる限り自転車でね行きたいと思ってたんですけども、今日もあいにくの雨っていうことで、梅雨なんで致し方なしと、午後から大雨だそうです。で、私は今減量中でして、で今朝すごく減量が進んでるなと思うことがありまして、こうやってね道走ってるとこう目につくんですよね。飲食店が、外食チェーンとか、わーチーズカレーラーメンかとか、あマクドやとか、そういう普段気にならなかった飲食店が目につくようになると減量が進んでる証拠というふうに私は思っていて、やっぱね、我慢してるせいなのか、普段食べたいと思わないものがこう徐々にちょっと気になってくるんですよね。まだ全然ストレスとかは全然変わってなくて、ただ今潜在的にちょっと長いこと食べてないので、ラーメンとか。ちょっとそういうのはね、コンテスト終わりに食べたいと思ってこう、今自分が何に食べたいみたいなのをこうメモったりして、コンテスト前とかはもうそれが結構強くなってくるので、例えばコンテスト終わり、例えば東京行くとかだったら、東京でなんか美味しい、あ、天丼屋さんここ行こうとか、焼肉ここ食べようとか。あ、このパフェ美味しそうとか、結構甘党なんで、このパンケーキ屋さんとか、それなんか調べてコンテスト終わりにこう食べに行ったりとかするのが楽しかったりして、そういう妄想しながらですね、今食べたいっていう思いをこうメモに綴ってコンテスト終わりに食べに行くみたいな、そんなこともあったりします。今日も一日頑張っていきたいと思います。行ってきます。いいこと言ってるっしょ。はい、お疲れ様です。今会社終わって車に着きました。ちょっとね、今着いたところなんですけど、空いてるっていうね、雨降るって分かってたんですけどね。というわけでちょっとこう濡れちゃってるっていう、そこまでお怪我ではないので、はい、よくやりがちなんですけどね、気をつけないと。まあ全開じゃなくてよかったです。じゃあ借り上げやりたいと思います。はい、今からジム行ってきます。大体ね、こうウェアを着てそのままジム行って、そのまま帰ってきて、帰って風呂入るっていうような流れで、ジムで行けるのがめんどくさいので、もうこの格好のままで行きます。まあ、車なんでね、行きやすいっていうのもあるんですが、車じゃなくて近所にジムがあった時期も、引っ越す前とかはもうトレーニングで行って、まあそれも街中なんですけど、ちょっとの距離なんで、私なら電車移動してジムに行くっていうのが嫌なので、もうそれでね、家も選んでます。で、これは今作ったワールドカップドリンクで、EA とクレアチンが入ってます。で、糖質は例のアンクルで取ります。で、あとね、一応プレワークで飲んでるものとして、これね、マイプロテインさんのプレワークアウトっていうゼリーと、最近ね、このリーンモード、カルニチンとかいろいろ入ってる、ガルシニアとかグリーンコーヒービーンエクストラクト、 CLA アセチル L カルニチン、グリーンティーリーフエクストラクト、まあ結構原料にって言われてるものたちを、まあ、容量的に今3つって言われてるんで、容量的には4つぐらいにしようかな。これと飲む前に飲んで、飲んでますと、本当に行く直前にこれもプレワークアウトなんです。これゼリーなんですけど、もう持ち運び便利で、もうなんかプレワークアウトを作ったりするのがめんどくさいんで、さっき BGM も錠剤で持ってたりするんで、その錠剤飲んで、これゼリーとかも、あ、ちょっと今手濡れて取れねえっていう風にね、プレーはやることも多いです。ドリンクにせずに、ね、あとサプリの容量、こういうのとかどれぐらい飲んでますかとかって質問とかって、結構毎回聞かれるので、こういうの大体目安の容量っていうのがあるんで、基本的にはみんなその推奨容量を守ってもらうのがいいかなと思います。なんかね、まあ、カフェインとかあまりこう取りすぎると本当にやばいやつっていうのはちゃんと本当守んなきゃいけないし、そうじゃないものは自分の体とか、まあ、体重とかを考えて量とかを調整するのはいいかなと思います。ちょっとゼリーもらいます。濃い濃いけどまずくはない、飲めなくはない、すげえ美味しいわけではないっていう感じの。でも、ね、これでプレワークアウトで そこまで美味しいものとあんま今まで出会ってなくて、これ楽にね、飲めるのはすげえ嬉しいっす。これ飲んで今からジム行ってきます。はい、ジム着きました。今日は胸です。頑張ってきます。めっちゃ雨っす。めっちゃ雨っすけどね、雨嫌い。頑張ってきます。
wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something. You won't see me coming, I throw, I keep punching. I grow, I keep hunting, no, I need nothing. Supposed to be something so close to me, jumping, yeah. In the worst kind of way, you took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm so low, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, cause I feel alive now.毎日動画の編集に関してはどうですかね、企画とか考えたりとか原稿作ったりとか、出来上がったものの確認とか、そのあたりはね、朝早く起きたり、仕事終わり、あるいはジム終わり、寝る前っていう感じで、小分けでも時間を捻出してこうやって YouTube をお届けしております。もちろんね、私の YouTube は私一人で編集してるわけではなくて、2人すごく優秀な編集さんが裏でサポートしてくれているので、その方たちとサムネイルどうしようっていうところから、企画どうしようとか、で編集どうしようとかっていうのを相談しながらやっておりまして、なかなかね、一人だともう絶対こんなに出せてないので、そうやって人の協力も得ながらこうやってお送りしております。なのでちょっとあんまりコメントとかも全部返せてないんですけど、そういったものもどこかのタイミングでまとめて Q&A とかで回答するなり、ちょっと YouTube 以外のところでなんかまとめて回答見たこともちょっと考えたりするので、その辺はできるタイミングでなんとか質問もお返しできたらなと思っております。いつもね、コメントとかありがとうございます。もうすべて目は通しておりますので、本当ありがたいなと思いながらいつもコメントを読ませていただいております。はい、ではこの動画は以上にしたいと思います。今回のルーティン動画いかがでしたでしょうか。この動画良ければぜひグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it.